どんどん軍事を膨らましていけば、この国の主な産業が軍事になってしまうっていう話だとしたら、アメリカのように軍事を中心にこの国の経済を回さなきゃいけなくなる。建国して239年、その 93% 戦争でつないできている。その使いっ走りとして自衛隊は出せない。自衛隊員はこの国の宝だ。災害があったときにたくさんの人々を救ってくれ、そして専守防衛でも命を懸けてくれると言っている。山本委員申し上げます。理事会協議で、討論は常識の範囲となっております。かなり時間が経過しておりますので、討論を取りまとめをよろしくお願いします。すいません、もうまだまだ言いたいことがたくさんあったんです。まとめた方がいいということですね。はい、ありがとうございます。本当にそうですね、自分の中でスケジュールがあったので、なかなか急にまとめろと言われましてもですね、もう少しお時間をいただけますかね。これわかりました。じゃあ終わりにした方がいいですよね。わかりました。じゃあ最後に言わせてください。私たちはもちろん今回の話は鴻池委員長に対するこの動議、それに賛成をするという話で私は話を始めておりますけれども、やはりその内容の振り返りも含めた上でのお話ということが、いかに自由な発言を認めてくださっていた鴻池委員長が今このような不穏な動きをされたというのは、圧力かかってんじゃないかなって思うんですよ。汚い仕事をさせないでいただきたいんです。正々堂々と公平公正な委員長としての審議をされていた鴻池委員長に対して、私たちは日本の安全保障に関する対案となる政策も主張していかなければならないと思います。当然です。日本の領域に対する旧白不正の侵害に対しては、従来通り個別的自衛権、日米安保、もちろん安保の内容や地位協定の改定の必要はあると思いますが、それで対処できます。従来通り尖閣、小笠原、東シナ海の中国漁船等については海上保安庁の能力を一段と高め、自衛隊はそれをサポートすべきだと。南シナ海に対しては軍事力ではなく外交力で対処すべきだと。安倍政権が一番弱い部分ですよね。 ASEAN 諸国と連携し、 APEC の枠組みで海上輸送路の安全を確保すべきだと。中国に国際法に違反するような行為があったとするならば、中国という名前がよく政府から出てくるのであえて中国と言いますが、 APEC や G7 などとも協力して経済制裁をすることが一番の道じゃないかと。もう武力で緊張状態を作る時代じゃないんですよ。それをやって傷つくのはこの国に生きる人々、そしてその相手国の人々。いかに、中国を見ればわかるじゃないですか。アジアの輸出どれぐらいですか。 56%、 輸入は 51%。 経済連携によって一歩踏み外すことを止めることはできますよね。外交力です。はい、わかりました。それではですね、そろそろまとめに入りたいと思います。このような私の自由な私の発言に対しましても、鴻池委員長は私にたくさんのチャンスをくださった方でも、やはりまだ会期が残っているにもかかわらず、この法案を途中で切り上げて、そして数の力で押し切ろうという姿は、鴻池委員長と、たとえ鴻池委員長であっても、私はこの動議に賛成する以外ない。断腸の思いで私の不信任動議に対する賛成討論を終わらせていただきます。ありがとうございました。他にご意見も内容ですから、討論は終了したものと認めます。これより採決に入ります。
我が国及び国際社会の平和安全法制に関する特別委員長、河野池義貞君、不信任の動議に賛成の方の起立を願います。起立少数と認めます。よって本堂には賛成少数により否決されました。河野池委員長の副席を願います。速記を止めてください。何だろう
終わってないんだよ。ルール違反もやめろ。